こんにちは。こんにちは。今日は帳尻キャンプをしたいと思います。まず物を全部出して掃除して心地よい空間を作っていきましょう、はい、頑張るぞ。物出すの？いや、だけでいいよ。そうそう、上手だよ。手そうになったら判決。あ、いいね。どう？うん、背中痛くない？うん、痛くない。最高じゃん。いいね。うん、ちょっとやりにくい。すごい。消えちゃう、危ねえ。ほら、フェザーにつけて。いい具合じゃん。ポップコーンいただこう。お願い。この辺。うん。オープン。おお。やっぱうまいわ。そうしたら、うん。でラップはそう、うまい。よし。はい、蓋して。はへえ。その可愛い時の変な滴らず何なの？おお、フランベだ。オープン。よし。うまっ。うまい。飛行機かぶり。辛いので温まります。しかもダイソーで半額でした。最高、うん、でしょ。めっちゃ快適。パリピだよ。パパの背中から何かが出てるもん。光ディズニー行ってる気分です、うん、ディズニー行ってる気分。乾杯。いただきます。いただきます。いただきます。すね。うま辛だわ。うま辛。いただきます。今日のやつとか、今日のコメント。7歳の時に走りキャスティングダイブしたんだってよ。走りながらキャスティングしてダイブしたの。それおっかないね。一歩間違えれば痛くなっちゃうよね。そうだよね。一歩間違ったら7歳で。しおい。あんまりハラハラさせんなよ。次はぜひママさんって言われてんだよ。え、走りキャスティングダイブ。ママさ、アク落ちたでしょ、うん、レオ落ちたでしょ、うん、パパ落ちたでしょ、うん、ヨシキ落ちたでしょ、うん、ミクト落ちたでしょ、うん、あれ一人だけ行ってない人がいるのよ。怖い話。怖い。黒くしようとしてる。最悪。あなたの知らない世界。中学生の時のお話です。まあ、パパのおじいちゃんはもうパパが生まれる頃には死んでたんですよ。中学校の、まあ、6、7月とかそのぐらいだと思うんだけど、一回パパのお家に3人集合する予定だったのね。あれ昼ぐらいだったかな。12時ぐらいに一人友達が来て飯食べてたの、カップ麺。そしたらピンポーンってなったの、玄関が。で、あいつ来たんじゃねみたいに言って、確認もしないでどうぞって言ったの。何にも入ってくる気配がなくて、玄関を開けたら誰もいなかったの。まああいつやってんなみたいな、ピンポンダッシュやってんなみたいな感じだったので、もう一回ピンポーンってなったの。だからもう速攻で何も言わないでバーってした玄関行ったら、また誰もいなくて、あいつマジでどこ行ったんだってこう一周したのね、家の周りを。でも誰もいなくて、部屋の窓からこう顔を出して周りを見ながら、来るんじゃないかって探して見てたの。こうやって見て、下を見てるタイミングで誰もいないのにピンポーンってなったの。二人ともえでえってなって、下に降りたらいなくて、もう一回家出ようみたいになって、家から出ようとしたら、その3番目の友達がチャリでバーって降りてくるところで、いや今来たみたいな。
通にばあちゃんに、まあ、こういうことがあったんだよねっていう話したら、ああそういえば今日じいちゃんの命日だわ、だからじいちゃんが来たんじゃないのかなっていう話。心が温まりました。それで言うとめっちゃ怖い。怖いね。何がよ。顔も知らないじじい来てたんだよ家に。怖いね。ね、二人で寝れんの。本日のお話はここまで。ここのとこに緑のやつある。ここのおじいちゃん来た。顔も知らないハゲたじじい。なんでよ、なんでハゲて勝手に決めるの。ハゲてたから、あの家ハゲてたから。イエーイっていうくらいハゲてたから。めっちゃ悪いじゃん。悪い。何が悪いの、毛根。それはやばい。ひどい。パパロンが悪いの、うん、あパパが悪いってことね、うん、おじいちゃんの毛根じゃなくてね、うん、ああ怖かったね。いや、パパの家。じゃあお前、うん、パパのお部屋に一人でいれんだな。のパパのお部屋ちょっとね。ああそういえばパパのお部屋話で言うともう一個ある。やだママ本当抜けた。それはね、やだ、まあまあ怖い。じゃあママ本当抜けたい。だから別におじいちゃんは抜けたくて抜けてたんじゃないから。いや、じゃあ仲間半つけにしてママを。夜釣り行った時に。やだ、それこそ一番やだ。お前夜釣りの怖い話もあるもん、ね、うん、あれママ怖かったな、うん、まあ、お前は運っていうかお前は見えてない。俺これ思うんだけど、心霊体験って見えてるやつの方怖いんだよ、うん、それで言うと、心霊って聞くだけで怖い。だって見えてないじゃん俺は。ほら、あの海の話とか俺は見えてるから。じゃあ海の話聞きたい。怖い。あの青森県なんだけど、がっつり夜釣りハマってる時で、アクたちはまだ本当にすごいちっちゃくて、ワンちゃん生まれてないかもしれないっていうレベルの時に釣りしてたんだけど、で餌を夜釣りで待ってるみたいなレベル、まあ、車横付けして釣りしてて、なんと車の横に確実にこの世の人じゃない女の子が立ってて、うわうわと思って、でママに今女の子いたって言って話をしたらもういなくなってて、まあ、怖いからもうちょっと帰るかみたいな流れだったんだよね、テンション的にも。そしたらトランク開けようとしたらトランクのとこにこうやってバーってだっていう話です。ねえ、あのさ、大げさって思われるのほんと嫌なんだけどさ、本当に怖いの。お前引きつってるやん顔を。ちょっと今日は怖かった。怖いよこいつ、うるさいの思われるのも本当恐怖だ。あの、その多分釣り、それも釣りの後だよね。バックし、家帰ってさ、バックしたらさ、モニターにさ、髪長いなんか本当にそういう貞子みたいなやつが突然バーンって映ったんだよね。それで言うと、あそこの前でもほら戦争の時の服着たようなおばあちゃん遡ってって、あそこのエリアってさ、昔っぽい服着てる人多いじゃん、うん、だから本当にその辺のババアなのかなと思って、ババアって言ったら何も返さずにこうやってスーって言葉も出さないでいなくなって、なんだあのババアと思って振り返ったらいなかったから。自分がもうこんな体験したことありますよっていうのがあればぜひ教えてください。動画とかで紹介していいんだったら、あのスレッドかインスタに DM でください。その内容、視聴者さんからの怖い話ということでやっていこうと思います。はい、以上、そんな感じでした。もう行こう、怖いから。じゃあちょっとそれ家の中で聞きたい。やだよ、そんな感じで。怖い怖い怖い、それが一番怖い。終わりです。何だよ。しゃがんでる。